ばんは。今夜もまたこのお時間がやってまいりました。今日も昨日と同じようにの神社の秋祭りで、今日は本宮といって、朝からお昼まで神様の神事を行ってまいりました。昨日と今日と連続なのでかなり疲れて帰って、しばらくソファーで居眠りして、その後お昼ご飯を、食べて、でそこからまた寝てました。で、また今日もお供え物のお下がりあったので、今、孫の家に届けての帰りです。はい、やっと、終わったという感じで、本当は今日午後からドローン飛ばしたかったんですけど、結局疲れて無理でした。明日からお天気悪くって、明日の朝も多分疲れて早く起きるのは辛そうだし、午前というか明日はまだ曇りぐらいらしいんですけどね、火曜日は結構強く降るようなことを言ってましたね。でも最近ちょっと天気予報があまり当たらないんで、どうなるか分かりませんけどもね。はい、ですね、来週はいろいろやりたいことがありまして、まずは ライカラックス、例の僕のお気に入り の iPhone のアプリなんですけど、これの8月末に、バージョンアップが入ってまして、で、あとレンズが追加されたのと、あとライカカラーっていう、最初からカラーが乗って撮影する分の新しいカラー一つ出てたのと、あと撮った画像を後からでもレンズサイズを変えたりとか絞りを変えたりとか、あと何だったかな、カラーコーディネートを変えたりとかできるようになりました。これが結構便利で、適当に撮ったっていうか、撮った画像を後から、例えば、要は、クロップするような感じなんですけど、28ミリで、結構、広く撮った画像を、例えば50ミリクロップするとすると、僕もこれ初めてやって気がついたんですけど、
もう全然その画像のイメージが変わるんですよね。で、まあ例えばある一部を、まあ、まあ自分としては狙ってるけれども、まあ、28ミリで撮りましたと。で、まあ要はその狙った部分を、まあ後からその時は28ミリで、まあ、パンって撮ったんですけど、それはそれでいいと思って撮ったんですけど、後でいろいろ35ミリとか50ミリとかに変えていくことによって、その全然イメージが変わる。まあ、この、まあ、大きくする方向っていうのは、まあよくあるパターンだと思うんですけど、この逆もできるんですよね。50ミリで撮ったやつをどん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 35とか28に変えていく。これまたもう全然なんかイメージが変わって、さらになんか違った味が出る場合があるんですよ。これがまあ普通のカメラでもうできる、後からできるのかな。まあ、それがそのスマホ上で簡単にできちゃって、そのまんま、まあ例えば SNS にアップするとかできちゃうんですよね。これは大きいと思いますね。あとはね、その GoPro Hero、 これもなんていうのかな、まあちょっとしばらく使ってみて、まあ使ってみてっていうより使い方を、まあ新しい使い方を考えたいな。まあ本当にこう小さいので、まあ例えばもうポケットに入れといてとか、まあ例えばフックつけてカラビナでベルトのバンドのところに吊るしておくとか、まあそうやってすぐこう何て言うか取り出して動画を撮る。で結構ね、クイックでスタビライザーブレ調整きれいにできてるんですよね。でスローモーション撮れるのも、実は僕まだ一回も使ってないんですけど、これも面白いなって思って、まあスローモーションも結構240じゃないな、120fps ぐらいでは撮れてたの、 4K の。だからこれも結構面白い動画が撮れそうな気がするし、なんかヒーロー一つで、まあ写真も撮っちゃって、なんか一つのなんかストーリーができそうな気がするんですけどね。まあまあそれをやりたいのと、あと DJI FPV をもう少し練習してですね。で、また次のその来週の土曜日に、孫の運動会があるので、そこでも一応動画とか、まあ、画像も含めて撮ってあげたいなって思ってるんで、まあ結構バタバタと
なりそうですけど、頑張ってやっていきたいなと思います。とりあえず明日明後日はお天気悪そうなんで、その中でできることをやっていって、で水木ぐらいで DJI FPV をなんかね、もっとちゃんと飛ばせるところがあればいいんですけどね、あっこ良かったんだけどな、でかい公園、もしか撮れたら撮って行ってみようかな。冷凍をちょっとやってみたいなって思っていて、まあでもどちらかというと、まあ動画撮影方法にしかやっぱり性能的にはあれなんで、ですよね。まあ6セルも飛ばせんですけどね。はい、一緒に持っていこう。だね、バッテリーがね、高くって、6セル、僕2個しか持ってないですよね。で、まあ、DJI FPV も3個なんで、4セル機、なくしちゃったね。4セルだとバッテリーもね、まだ5000円ぐらいで買えるんですよ。6セルになるとね、いきなりなんか。まあ、でもね、やっぱり6セル機って全然違いますからね。あれを飛ばしてないと、なんかドローン飛ばした気にならないというか、なんですよ。はい、今日はここのスーパーで晩ご飯を買って帰ります。はい、それでは今夜はこの辺で、おやすみなさい。それではまた明日。よいしょ、バイバイ。